雑談です。プロミスです。はらせんということで始まりましたはらせんラジオ、陣内智則の面白い方原田専門家でございます。この番組は日々私が見ちゃったもの、聞いちゃったもの、食べちゃったもの、飲んじゃったもの、そして言っちゃいけないことなんかを話しております。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますということで、昨日は何をしてたかと言いますと、作業を進めつつ、この前というか、週末かな？週始めか。月曜日だね。月曜日に、雑誌のブルータスが出てるんですけども、これ表紙がね、つむぎちゃんですわ。だから古川琴音さんが表紙のブルータス、ビールの特集なんですけども、クラフトビールの特集の号が出ておりまして、それ、琴音ちゃんファンなんで、その雑誌を買ってね、パラパラと見ていったら、近くに高円寺なんですけども、ドリンクアップという自動販売機だけ置いてるクラフトビールの缶ビールを売ってるお店があって、その前何回か通ってて気になってたんですよね。でもなんかちょっと敷居が高そうな感じがして入れなかったんですけど、昨日雑誌見てきましたっつって言ったら、すごく気さくな感じの方がいましてね、全然普通に買えるとこなんでつってビールを何本か買って帰ってきまして、それで1本飲んだんですけど、アップルなんとかっていうね、あれはカナダのだったのかな、その自動販売機には詳しい説明がね、どういうビールでどんな味がするみたいなのが書いてあるんですけど、買って帰ってくるとそれが何本か買ったんでね、これが何だったんかな、どこのだったかなみたいなのが分かんなかったんですけど、なんかリンゴのワインシートルみたいな味がするビールで美味しかったんで、また本当にたくさん種類があったんで、ぼちぼち通るたんびに寄って買ってみようかなと思ったところでございます。あんまりビールが得意じゃなかったんですけど、なんかああいうクラフトビールはちょっと面白い味というかね、なんか変わった味が好きなんでね、ああいうのいいなと思って飲んでみましたね。ぜひお近くというか、高円寺の駅からね、早稲田通りにあるんで、結構行かないといけないんですよね。気になった方はブルーダスをね買って、いろんなあれはね、下北特集してたんで、下北とかいろんななんかそういうクラフトビールがあっちこっちで飲めますよみたいなのがあったんで、ぜひ見てはどうでしょうかっていうのとね、あれですわ、見ましたですわね。プロミスシンデレラをね、これは何話でした？ 4 話かな、やっておりましたね。いよいよというかね、あまりこう勝負事がここ最近少なくなってませんかとは思いながら、一応ね、その300万の掛け軸の借金を返すために勝負をしなくちゃいけないというね、大前提があるにもかかわらず、あんまり勝負事をしてなかったんですが、この回は結構無茶ななんていうんですか、その勝負、あれをやったら100万円、これをやったら100万円みたいな話だったんですが、もうそこに主軸を置いてないというかね、で初恋の人だったっていうのがこう分かったですね。旅館の副社長だから、旅館のね副社長ですよ、お兄さんですが、実は初恋の人だったっていうのがバレてというか、思い出されて、で、そこでまたその弟とね、こういざこざというか確執というかあって、でそれはその2人のお母さんが出てっちゃったことにいろいろ火種があるみたいなねところだったり、中居さんとして働いてるんですが、そこでいじめというかね、嫌がらせを受けてるんですけども、
っていうような話だったんですが、そこに予約のね、電話番しといてつって言われて、電話取って予約入れたいんですけどって言ったのが片瀬里乃さんの、芸能プロダクションの社長さんかなんかの役なのかな。で、お得意さんだということで来るんですが、それがもうなんていうんですか、こうわがまま放題な感じで、傍若無人とまでは言いませんけど、なんとかもね、女中を入れさせるならね、男が持ってこいみたいな、そういった感じでね、来るんですけども、そこでまた、予約のメモを置いてたのに、それが紛失しててね、聞いてなかったみたいなんでバタバタしちゃってみたいなところで、バタバタしておるという中で、男気というかね、こうその二階堂さんの役どころとしてはね、こうまっすぐなというか、もう正義感の強いというのかね、ちゃんとこうダメなものはダメ、ノーと言える日本人ですよ。そんな本が昔ありましたね。ノーと言える日本人で、理路整然とね、立ち向かっていくみたいなところと、そこにこんな状況だからっつって、本当はその副社長が来て、副社長にちゃんと接待をしてほしいって言ってるんですけど、出張でいなくて、でそこで危機感を感じて、弟がこう最初は嫌だっつってたけど乗り込んでくる。それもその二階堂ふみさんが危機的状況にあるっていうのを知って乗り込んでくるみたいな、これ結局というか、こう最終的にこの2人はというかね、年齢差ありますからね、高校生ですからね、10歳差があると。ね、どうなっていくんでしょうかっていうのは、ね、でもあれじゃないですか、結ばれない感じじゃないかな。で、結局、よりを戻すのか戻さないかさ、そこもなんか一個話が俺飛んでんだよな。完全に離婚しちゃったんだよね。でもなんか騙されてたみたいな、あれ、なんか別のドラマと俺ごっちゃになってるみたいなところがあって、これね、どうなっていくのかと。ね。そして300万の掛け軸は、結局ね、元に戻るのかとかね。いったところもありますが、あと、あれですよ。高校生側、だから、誰ですか、前田さんの同級生側が全く出てこない回もあるんですよね。もう本当に旅館に主軸を置いちゃってて、ね、女中さんばっかり出てくるって話になってますが、友近がね、いい感じで、ね、なんていうんですか、やっておりますよ、本当に。ね、年齢の設定高いの、53歳か。ね、中井の、ね、一番偉い人で出てきてますけども、ね、そんな中ね、金子信明さんのひょうひょうとしたというかね、役どころというかね、いいですよね。なんでこれ、でも本当どうなっていくんだろう。全く先が読めないよね。どこにこう着地点を目指しているのか。だから借金を返すことが、このドラマの、一応目的ではあるんですけど、っていうところをね、それちゃんと返してめでたしになるのか。ね、だから副社長との関係はどうなのかとかね。それから松井玲奈さんねのあれもどうなるの。松井玲奈さんもこれまたそれコロナになってっつってドラマ中でしょ。だからこれもね、撮影が滞っちゃってまた特別編みたいなのやるのかね。出てこない回は可能なのか。そうだね、そこまで主役級と
いうわけでもないんで大丈夫なのかもしれませんけども、それでもやっぱキーパーソンではありますからね、こうちゃちゃ入れの。なのでだよね。まあでもあれなのかな、深い嫉妬とね、相関図に書いてるから、やっぱりこうね、今後の展開次第ではっていうのはあったんだろうけども、こう撮影止まっちゃってるんでしょうからね、どうなるのか分かりませんけども、本当大変ですよね、この時期にドラマを撮影するっていうのも大変だと思いますが、まあそんなこんなでこう本当にどうなっていくのかね、本当に読めないというかドラマなんでね。まあでもそうだな、やっぱり副社長と二階堂ふみさんがこう結ばれる方がねえドラマ的ではあるけどもねえ、そのねえ弟の方はどうするんだろうっていうのがあるからね。でもここはやっぱ結ばれないか。なんで意表をついて、そうだな、意表をついて本当に金子信明さんと結ばれるとかの方がねえ結果丸く収まりそうな気がするんですけど、まあどうなっていくのかっていうのはねえ楽しみなドラマではありますけども、ただ本当にコロナで撮影がねどう思うように進んでない状況ではあるでしょうけども、本当まあそこもそういうところも気にしながら見なくちゃいけないと、なんかこうなんていうんですか、現実とねフィクションとのその境目のね、まあ例えばその劇中でね、まあドラマでマスクやってるドラマもあるのはあるじゃないですかっていうところも含めると、なんかちょっとその辺歯がゆいなというか、もう早く本当に収まってくんないかなってね、それだけでさ本当にねえって思いながら見ておりましたけども、そんなところですかね。そうですね。本当にそう思いますわ。なんかドラマのことよりもそっちの方がなんか気になっちゃうなっていうのはちょっとね、楽しめないというか、こうね引き戻されちゃうのはちょっと寂しいなって思っちゃうんで、本当に早く収まってくんないかなっていうだけですね。まあドラマは本当に面白いというかね、面白いですね、このドラマも。なんかこう非現実的ではあるんですけどもね、と思いながら見ておりました。ぜひこれはなんだっけ、フールじゃない、パラビだな、パラビと TVer で見逃し配信ありますんで、見てみてくださいといった感じです。コント初恋ね、初恋ね、初恋太郎っていうのがいましたね。初恋ね、僕はいくつぐらいなんだろうな。でもどうなんだろう、意識したのはでも中学校かな。小学校の時はまあ田舎で人数も少ないってのはそんなにねなかったですよね。まあ中学校かな。だとは思いますね。同級生の子だったと思いますわ、それが。まあこのドラマの中ではそのあれは高校の時にまあなんか怪我してね、ハンカチを借りてみたいなところだったんですけどね。っていうのがまあそこもねどうなるのかと。まあね、ドラマでその初恋の人と結ばれるみたいなのはあんまないでしょ、やっぱり。まあ現実世界もあんま少ないと思うんでね、どうなっていくのかも含めて、まあ今後も楽しみに見ていきたいなと思っております。
そんなところですかね。はい。ぜひチャンネル登録と高評価。よろしくお願いします。ありがとうございました。